リュウちゃんと出会ったのは今から半年前のことでしたわ。運命のスポットはこの裁判所の地下にある資料室だったんです。一目見てなんだかキュンってきちゃいましたの。それからずっとお付き合いをさせていただいております。本当、また迷惑なほど熱々なんです僕たち。ヤジがうざい。だから被告人糸の証言に口を挟まない。とにかくこれで舞台を整ったわ。あとは地味次第じゃ千尋くん。よし行くぞ。リュウちゃんと出会ったのは今から半年前のことだった。それまでは被害者のノンダさんと付き合っていたのですね。ええ、ちなみっていけない子ですのね。簡単に心変わりしてしまうなんて。そんなことありませんぞ。私も判決をコロコロ変えるので有名ですからな。移り気で浮気な裁判長と呼ばれておりますぞ。ほっほっ。どうしてクビにならないのかしら。それな、ちょっと。もうそれがなぜかいつも正しい判決を下すんじゃよ。不思議で不気味な裁判長とも呼ばれておるようじゃな。あと愛すべき裁判長だよね、かわいい。運命のスポットはこの裁判所地下にある資料室だった。裁判所の資料室、ちょっと変わった出会いだったようですね。めちゃ噛んでた、ごめん。そんなことございませんのよ。だってリュウちゃんは芸術学部の学生様でありながら弁護士様を目指しに。被告人ではなくあなたのことです、証人。なぜ文学部のあなたが裁判所の資料室にいたのかしら。そんなこと今回の事件とは全く関係ありません。あんまり事件と関係ない質問は認められませんが。裁判長の証人の、裁判長は証人の味方、攻め方を間違えると痛いわね。いや、揺さぶるでしょ、ここは。いけいけ。ぐいぐい行こう。裁判長は事件との関連をこれから証明できるはずです。続けて証言をお願いします。わかりました。お嬢さん、質問に答えてもらえますか。なぜあなたが裁判所の地下資料室にいたのか。よろしいですわ、おじさま。大学のレポートの資料を探すため裁判所に来てました。レポートの資料ですか。はい、現代占領と犯罪の関係についてご本を調べたくて。ほうほう、それは興味深い研究テーマですな。物忘れ、忘れたことも忘れてるのような。中年のぼやきじゃない。千尋くん、彼女がなぜこの裁判所に来ていたか、よもや忘れてるわけじゃあるまいな。せっかくの資料じゃ、ちゃんと目を通しておくれ。そう、前回ゲットしたやっぱこれだろうな、突きつけるのは。これ、警察の資料ね。これこれこれ。これこれ。で、いいんだよね。あと、もしかこれ新聞記事かな。まあ、いいか、一目見てなんだかキュンってきちゃった。引き続き揺さぶっていきましょう。なるほどくんのどこにキュンときたのですか。ただの風邪ひき兄さん、個人的にはそんな感じですけど。でも半年前のリュウちゃんはとってもお元気そうでしたわ。風邪ひきですらなければそれこそただの兄さん。人が誰かにキュンとくる理由なの他人には分かりません。実際私の奥さんを見ると皆さん首をかしげますぞ。どういう意味だ。その通り、私もその一人です。見たのか、青地検事の奥さん。なげな日陰に咲いたタンポポのような佇まい。リュウちゃんもそんなところにやらめいてしまったのですわ。なんか嘘っぽいな。それからずっとお付き合いさせていただいております。野田菊蔵さん、被害者とは何か問題はなかったのですか。ええ、私たちとっても仲良くお別れしましたの。そんなわけないでしょ。私どもの調査でも二人はすっぱり別れたようです。え、そうなんですか。どうやらノンダ君の方もそれを望んでいたようですな。被害者が別れたがっていた。それ気になるよね。別れたがってたノンダさん、被害者もあなたと別れたがっていたのかしら。さあ、それはお嬢さんにそんなことを聞くのは失礼ですぞ。ちなみに私自身は奥さんと別れるなど考えたこともない。お、愛妻家だね、素晴らしい。聞いていません。もうちょっと聞きたかったな、正直。彼女否定しないということは、どうやら飲んだ菊蔵は気がついていたようね。宮崎ちなみの本性に。
いいな千尋くん、彼女は裁判長のお気に入りじゃ。攻撃するためには証言に矛盾を見つけるしかないぞ。そうね。やっぱちょっと待って、警察の資料やっぱこれだよね。容疑者宮永千奈美ってなってるもん。そうそう、はい、これだ。ちなみさん、あなたは裁判所の資料に用はなかった。他にもっと重大な用事があったんじゃないかしら。おっ、あの、何ですかその意味ありげにニコニコ顔は。半年前この裁判所である事件がありました。事件？弁護士が毒を盛られたというあれですかな。この資料にその事件の容疑者の名前が記されています。宮永千奈美と。何でした？宮永千奈美。そう、皆さんの大好きな宮永千奈美さんです。彼女は半年前の事件の最有力容疑者だったのです。成熟に成熟に成熟に、信じられません。このように清楚で可憐な弁護に卑怯ですぞ。本件と無関係な中傷で、あの、そのようなことはこの青地竹文が許します。検事さん、私がお話ししてるんですのよ。あ、すみません、どうぞ。今から半年前、警察の皆様は確かに私に対して疑いのおまなこでいらっしゃいました。うん、疑いのおまなこ。私、この場で証言したいのですけど、半年前の事件について私が無関係であると。はあ、さあ、これで2つの事件はつながったわ。あとは一気に攻めるだけよ千尋。いいぞ千尋くん。わしのハートと尻にも火がついたぞ。トイレ行ってきなさいよ。ちょっとハートと、そして尻が今うずき出したら、尻はやめてください、ちょっと。もう、いや、半年前の事件について。弁護士さんとカフェテリアでお会いしてお話ししました。私、少し席を外しました。事件はその時起こりましたの。毒薬は液体で致死量の 10ml が検出されたそうです。しかも犯行に使用された毒薬はかなり特殊なものだったそうです。私は無実ですわ。そんな毒薬手に入れる方法がありませんもの。なるほど。ふむ、半年前そんなことがあったのですか。しかしお聞きの通り、この証人は事件とは無関係です。弁護人の卑劣な企みはこれで。残念ね、青地検事さん。弁護側の卑劣な企みはまだまだ続きます。尋問が終わるまで。うめぇ、なんだか急に弁護人に妙な迫力が。おお、千尋くんに弁護士のオーラが、ちょっぴり背が伸びたように見えるぞい。よし、行くぞ。もうスマホがめっちゃブーブー言うんだけど。カフェテリアでお会いしてお話ししました。被害者の弁護士さんとどんな話をしたのかしら。それは申し上げたくありませんわ。資料によると、ある事件のためということですな。私が幼い頃巻き込まれた事件について話を聞きたい。亡くなった弁護士さんがそうおっしゃったんです。ちなみにそれはどんな事件だったのですか。そんなこと真理とは全く関係ありませんぞ。検察側の異議を認めます。弁護側の質問は却下。今回のことといい、よく事件に巻き込まれるのね。私、不幸なお星様のもとに生まれてしまったのですね。心配いらないさ、僕が守ってあげるから。だそうです。よかったですな、お嬢さん。もう、ゆうちゃんたま、やれやれね。こいつらリア充しやがって。目の前で事件はその時起こった。席を外した時、どれぐらいの時間席を外したのですか。それは警察の皆様にもお話しいたしましたけど、10分か20分だったと思います。その時間あなたはどこへ。トイレかしら。何言ってるんだ千尋さん。ちいちゃんトイレなんか行かないんだい。なんだよ、もうどこでもアイドルかよ。あの、ウンピーのことをマシュマロっていうアイドルもいるしな。だそうです。残念でしたな弁護人。もう、ゆうちゃんたら、
とにかくそれはすでに警察が調べているでしょ。この審理に関係ないで意味のない質問です。異議を認めます。証言を続けてください。毒薬液体で致死量の 10ml を検出。 10ml というのはどれぐらいの量なんでしょう。ふむ、そうですな、私の目薬の小瓶が15ml 入りですな。その3分の2か、ちょっとした量ね。弁護士さんが飲み残したコーヒーのカップに毒が入っていたんです。きっと私が席を外した後にどなたかがそっと毒をお入れになったのですわ。犯行に使用された毒薬はかなり特殊なものだった。特殊というと。何でもすごく検出が難しい猛毒だったそうです。ほほう、これはまたどうして。詳しくは存じませんの、おまわり様のお話では。何でも高度な科学的処理で生成されたものだとか。科学的処理ですか。それはそのなんというか、すごそうですな。語彙力。そんなもの犯人はどこで手に入れたのかしら。それであれ、ちょっと待ってね、のんちゃんってさ、薬学部じゃないっけ。そっか、それで別れたがってたってことか。毒物を渡しちゃったってこと、のんちゃんは。で、無実でさ、そんな毒薬手に入れる方法がありませんもの。のんちゃんだろう。それは逮捕されずに済んだ理由ですか。毒薬を手に入れる方法がなかったから。十分だと思いますけど。さよ、くだらない尋問これぐらいにしていただきたい。いいかの、彼女が今まで逮捕されなかった理由は毒薬を入手する手段がなかったからじゃ。じゃあ逆に言えば、その方法さえ立証すればいい。のんちゃん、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 よしよし、行くぞ、のんちゃん。はい、よし。毒薬を入手する方法はなかった、そんな言い訳は通用しないわ。あなたはいつでも毒薬を手に入れることができたはずです。彼の研究室に行きさえすれば。それは被害者の野田菊蔵くん。半年前、彼女は野田菊蔵さんと付き合っていた。彼は有名大学薬学部の学生です。薬学部。研究室には科学実験に使用する最新の設備もあります。逆に言えばそれしかありえないのではないでしょうか。犯人が特殊な毒薬を手に入れたルートは。いかがかしら、ちなみさん。毒薬を手に入れる方法はあった。あとは被害者の隙を見てカップにその毒を入れるだけ。それができたのは一緒のテーブルにいたあなただけよ。いやー、静粛に、まさか。これは全く根拠のない。何かしら、ちなみさん。もうおばさんに対しては突っ込まないのか。おコーヒーに入れられた中は 10ml ですよね。それだけの量の液体を運ぶには入れ物、容器が必要ですわ。そうですな、確かに。私、事件が発見された後すぐに身体検査を受けました。確か裁判所内も徹底的に捜査されたと聞いていますぞ。でもそんな容器はどこにもありませんでしたのよ。確かに資料にもそう書いてある。そんなものどうとでも始末できるはずよ。そうはいきませんわ、おばさま。私がお薬の入れ物を始末したとおっしゃるなら、お証拠品をお見せになってください。お証拠品。反撃してきた。お証拠品で立証できない限りこれ以上の議論は認めません。ここはもうお証拠品を叩きつけるしかないぞい。お証拠品ね。事件発生直後、毒を入れた容器が消えてしまった。彼女自身は身体検査を受け、裁判所内も捜査された。このお嬢さんが犯人だというのならば、毒の容器はどこへ消えたかあなたの考えを伺いましょう。あ、わかった。それでこのペンダントかで、なるほど君にあげたんだよね、これね。見せたくて仕方ない。あなたは大急ぎで容器を始末しなければならなかった。だからそれを事件と無関係の人物に押し付けた。身体検査をされるはずのないある人物にね。一体誰ですか。なるほど、龍一です。もちろん被告人がこの証人の共犯だったと。
りません。毒薬は、そう、彼女からのプレゼントだったのです。あ、それは…あ、まあ、綺麗なペンダントですな。これはガラスの小瓶ですか、非常に愛らしい。で、これがどうかしましたかな、弁護人。証人がなるほど隆一と運命の出会いを果たしたのは、半年前の8月27日、事件があった日でした。その時彼女は彼にこれをプレゼントしたのです。決定的な証拠を隠してしまうために。なんですって、まさかこの中に猛毒が。小瓶の中にはもう毒薬は残っていません。しかし薬学部で分析すれば必ず痕跡が見つかるはずです。キャハハ。成熟に、その長野くん、ちいちゃんの代わりに異議あり。なんですか被告人。許さないぞ、ちいちゃんをいじめると。こら、だから勝手に出てこないように。なるほどくん、どうしてそこまでしてこの証人をかばおうとするの。え、だって僕彼女に首ったけだから。あ、まあ、久しぶりに聞きましたな、首ったけ。なるほどくん、あなたは考えたことがあるかしら、宮永千奈美がなぜあなたと付き合っているか。それはもちろん僕に首ったけ。なるほどくん、お願い、もう目を覚まして。真理がここまで来れば誰でもわかることなのよ。そう、証拠を隠滅のためでしょ。なるほどに首ったけ、なるほどのペンダント、なるほどの口止め、まあ、ペンダントですよね、近づいた理由は。宮永千奈美はあなたに首ったけだったわけじゃない。狙いは首に下がっていたペンダントだけだったのよ。ペンダント、さっき控え室であなたは言っていたわ。彼女テレアさんだから会うたびに僕に言うんですよ、やっぱりそれ返してって。変な女じゃの、一度あげたものを返せとは。このペンダントは彼女にとって致命的な証拠品だった。だから何としても彼女は回収したかったのよ。嘘だ。でもあなたは返さなかった。その上会う人にいちいち嬉しそうに見せびらかしていた。だから彼女は。そんなの嘘だー。キャー、なるほどくん泣いちゃったんだけど。千尋くんしっかりするんじゃ。被告人が逃げ出したぞ。係官、すぐ追うのです、早く。大丈夫か千尋くん。はい、なんとか。あの坊やとんでもないの、まったく。あの、なるほどくんは。係官たちが捕まえたそうじゃ、じき戻ってくるじゃろ。よかった。ああ、ここ今度は何じゃ。証拠品が、あのペンダントがなくなってます。何？さっきぶつかってきたとき取られちゃいました。バカな坊やじゃ、たった一つの証拠品よ、どうするつもりじゃ。被告人、こんなことはまさに前代未聞です。ごめんなさい。ごめんね、すめば、ここにいる私たち全員クビですぞ。なるほどか、証拠品をペンダントをどうしたの。ごめん千尋さん、僕もういいわ、ペンダントを返してほしいの。食べちゃいました。は？食べた。ガラス製で硬かったけど、バリバリ噛み砕いて。なんというバカな。裁判長、すぐに閉廷を。なるほどか、お腹痛くない？あなたが食べたペンダントには猛毒が。どうやら身をもって証明してくれたようですな。あのペンダントには毒など入っていなかったと。なんですって。事実、
こうして被告人はおめおめと生きている。どうかどうやら新米弁護士の妄想だったようですな。そんなはずありません。あのペンダントにはもう毒液は入っていなかった。薬品の毒性がすでに消えてしまったと考えれば。まあいいですかな、新米弁護士さん。被告人を信頼する、それは大変良いことです。あなたはこれまで常になるほど君を信頼してきた。あ、しかしそれは我々も同じことなのです。私は証人宮永千奈美さん、命をかけて信頼している。あなたの推理は間違っていたのですよ。そこまで。残念ながら弁護にあなたの主張は認められません。どうしてですか。新米のあなたにはわからないかもしれませんが、法廷では証拠品が全てだからです。ここまで来て逃げられてしまうの。それでは宮永千奈美さんの容疑も晴れたことですので、審理を続けたいと。あ、なるほどくん。なるほどくんごめん千尋さん、僕忘れてました。こんな僕のこと千尋さんは本当に信じてくれていたんですよね。なるほどくん、実は僕言ってなかったことがあるんです。なんですって。あの日あいつ飲んだ菊蔵と会った時、これ何度も見た光景ですよ。彼女とはもう会わない方がいい。この辺はもう何度も見てるよね。で突き飛ばすんだよね。あんたのためなんだ、きっと良くないことが起こる。うん、いいか聞くんだ。あの女はな、ゆうべ俺たちの実験室から毒薬を盗みやがったのさ。あっ！毒薬？半年前にも薬品のサンプルがなくなったことがあった。あの時も実験室にあいつが来ていた。盗んだのあいつしか考えられないんだよ。やめてくれ、それ突き飛ばしたのか。彼女のことそんな風に言うな。ちゃんと続きがあったと。本当にそう言ったのね、飲んだ菊蔵さんは。バカな。それにあの日あいつを突き飛ばした後、心配になってあそこに戻ったら、現場にちーちゃんがいました。あいつのそばにしゃがみ込んで。何ですって。そのこと証言しないでってちーちゃんに言われてたから、ごめんなさい。裁判長、こんな被告人の言うことなど。千尋さん教えてよ。ちーちゃんは違うよね、犯人なんかじゃ。やはり宮永千奈美は半年前にも毒薬を盗んでいた。そしてなるほどくんの証言を考えれば、答えは一つしかない。被告人の証言によると、証人宮永千奈美は飲んだ菊蔵さんが殺害される前の晩に毒薬を盗んでいます。事件の前の晩。その目的はもちろん誰かを殺害するためです。千尋さん、そこまで言うのなら弁護人に伺いましょう。これが最後の答え、よく考えるの。彼女にはどうしても取り戻したいあるものがあった。誰の殺害を計画していたのですか。じゃあちょっと待ってよ。前日も毒薬を盗んだということは、なるほどくんでしょうね。宮永千奈美にとってどうしても邪魔な人物がいた。それはあなたよ。なるほど龍一。僕ですって。そんな無茶苦茶ですぞ。龍一亡くなったのは何だ菊蔵くんでしょうが。確かに結果的にはそうなりましたが、でも野田さんの死因は感電、毒薬は関係ありません。宮永千奈美が毒殺を企んだ人物は、やっぱりなるほどくん、あなたしか考えられないの。しかしなるほどくんは千奈美さんの恋人ですぞ。辛いでしょうね、なるほどくん。でも我慢して、仇は取るわ必ず。先ほども言いましたが、宮永千奈美にとって大事だったのは殺人の証拠品、あのペンダントだけだったのです。
それにしてもなぜですか、殺人などと。半年前、地下食堂で被害者の弁護士が倒れた直後、宮崎千奈美が考えていたことはただ一つでした。毒薬が入ったペンダントを一刻も早く始末すること。嘘だ。彼女の見込みは正しかった。証拠品は守られました。しかしここで大きな問題が発生した。事件のほとぼりが冷めても彼がそれを返そうとしなかったのです。あろうことかそれを宝物にして会う人みんなに見せびらかしていた。まさかそのためになるほど君を殺害して取り戻そうとした。それだけのことです。嘘だ。ちょっと邪魔よ、どきなさいな、りゅうちゃん。来た本性ちなみ。ほんと宇宙の果てまで頼りにならない男。あれほど私のことは黙っておけって言ったのに、クズが。証人。どうやらこの裁判も終わりが近づいてきたよね。どうなってもこの私を殺人犯にしたいみたいね。あなたがやったのよ、宮崎千奈美。どうかしらね、証拠はどこにあるの。あのペンダントは泣き虫坊やのあやつになっちゃったのよ。それはちょっとじいさん、とぼけたつわり座ってないで。あんたも何か言ったらどうなのよ。証人、あなたは一体。はぁ、何を驚いてるんだか。こちらの方がお気に召しまして、おじさま。証拠もなく、全員の証人を殺人鬼扱い。お話になりませんわ。私帰らせてもらいますね。いや、しかし。じゃあ、そこの行きがったおばさまに処分をよろしく。このまま逃がすわけには。ダメじゃ千尋くん、証拠もなくこれ以上食い下がったらチミは最悪の処分を受けることになるぞ。最悪の処分？二度と弁護士バッジをつけられなくなるでしょうな。そんなよく考えることね、おばさま。いかがですかな、弁護人、彼女の犯行を立証する決定的な証拠を提示できますかな。ここでミスをすれば私の弁護士生命はおしまい。正直なところ今の時点で決定的な証拠はないわ。でも逃げるくらいなら弁護士バッジなんて捨てた方がマシよ。裁判長、弁護側証拠を提示したいと思います。ということで、じゃあ今回はここで終わりにしておこうと思います。さて次回で第1話終わるかな。そう、あのね、逆転裁判するやね、第1話からマジでね、神展開なので、ぜひ最後まで楽しんでいただければと思います。ご視聴いただきありがとうございました。